すごい。あのイントロだけでもう聞かずとも分かったイントロだけでも聞かずとも分かった。愛はどこからやってくるのでしょうやろ。ドゥルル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 ル。これでしょ。イントロ聞いた瞬間に分かったよ。すごいね。なんかやっぱ聞いたことある曲って、うわめっちゃすっきりした、超すっきりした今日はもうぐっすり眠れそうぐっすり眠れる。うん、めっちゃ知ってた。思い出せてよかった。すごい長い一人コントだったコントじゃないわ、みんなとの共同作業じゃんでも聞いてくれてたんだね、見てくれてたんだね、ありがとう。みんなもすっきりしたでしょもどかしかったでしょ。私がずっと答え出せん状況、うわ惜しい、おいもうちょっと違うぞって思いながらもすっきりして。あ、昼と夜で髪型変えました。昼は片耳かけです、ストレート、ストレートで、夜は巻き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 です。じゃあ今日はこの辺で配信終了しようかな。すごい、今日初めて会いに来てくれたよってこともいて嬉しい。え、私椎茸占いわかんない。椎茸占いの、椎茸占いの流行りに乗り遅れた人どうやったらできるんだろうね、あれ。こんばんは。でも今日椎茸食べました謎の報告謎の報告。あの一応言っとくけど、今日椎茸食べました。はい、高弘さぬきさん、あじさいありがとうございます。それでは壇上を読んでいきたいと思います。壇上を読みます。みんなゲリラ配信なのにこんなに来てくれてありがとう。13位東京特許許可局許可庁さん、ありがとうございます。12位ゼロステインさん、ありがとうございます。11位ハヤトさん、ありがとうございます。10位秋吉さん、ありがとうございます。9位ソヨーさん、ありがとうございます。寄せ鍋隊、寄せ鍋隊に新人寄せ鍋隊の方が入りましたわーい、よろしく。これから勝手に加入させたしこれからずっとよろしくね。8位ジトクさん、ありがとうございます。7位ゆきそばさん、ありがとうございます。6位中澤さん、ありがとうございます。5位細さん、ありがとうございます。4位月影さん、ありがとうございます。3位電解会さん、ありがとうございます。2位おいもちゃん、ありがとうございます。そして第1位一粒の麦虫さん、じゃん、レインボー、梅雨入りレインボータワー、ありがとうございます。イエイ、これありがとうございます。めちゃめちゃかわいい。それではそれでは今日も一日ありがとうございます。新人さんよろしくお願いしますそれでは私のね配信にはね、いつも最後締めのね定番のあっち向いてほいとお休みの挨拶がありますので、皆さん覚えててください。では配信最後のあっち向いてほいいきますよ。皆さん予想して方向をコメントしてください。それではいきますよ、せーの、あっち向いてほい、上
今日も一日ありがとうございます。それではお休みの挨拶をしましょう。私がおやと言ったらすみと返してください。コメントですみって返してね。では今日は花だれ公園マイキューさんの生誕祭ありがとうございました。そうこの前ね、前回の花だれ公演体調崩しちゃって出演できなくて3ヶ月ぶりの花だれ公演になりましたが、やっぱ公演って楽しいなって思いました。そしてこうやって公演も見に来てね、配信も見に来て気になってるよって言ってくれる方も増えてすごく嬉しいです。今ね絶賛お話し会受付中なので、オンラインも直接もお申し込み中なので、よかったらみんなともっともっと仲良くなりたいです。待ってます。それではそれでは、おーやー今日も一日ありがとう。明日までですね受付が。なっちゃんと話したいわ。それは絶対に来るべし。おやん、また明日も来てねん。え、ちょっと今日の髪型いいね。ちょっとこれスクショしとこ。スクショしといてみんな、いつかいつかまたこの髪型をやろうかなって。思うから。いやいや。では、おやすみなさい。おや。